入れすぎたかな。洗剤。これからは洗剤柔軟剤自動投入の縦型洗濯機。パナソニックなら入れすぎません。8キロも9キロも10キロもどの容量も洗剤柔軟剤自動投入の縦型洗濯機。パナソニックなら洗濯に困りません。大好評の自動投入はPanasonic